お疲れ様です。はい、夏終わりましたね。はい、台風も過ぎ去って、はい、うん、台風一過秋の空といった感じの今日は晴天だったわけなんですけれども、まあちょっと暗いですけどね、はい、まあもう夜だけどね、まあ、はい、どうぞどうぞ。こちらの方を見てください。はい、はい、ご存知でしょうか、うちの店、子供たちにねカブトムシをプレゼントするというもうバリバリ偽善者の行動を私してたんですよ、はい、違うんです、僕カブトムシ取るのが好きなだけなんです。カブトムシたくさん捕まえてくる理由、それはただ遊んでるんじゃないよ、店に来る子供たちにプレゼントするんだよっていう理由だけで、僕カブトムシ捕まえるの大好きだっただけなんですけど、はい、こんだけいます。で残っちゃったんですよ結局。おー、はい、で夏休みが終わっちゃってですね、もうこれ以上その子供たちに配ることもないし、もうなんならまだ生きてるんですけど、置いとくのもなんだので、取ってきた森に、返しに行こうかなと思うんですよ。はい、はい、どうですかね。いや、いいと思います。ね、はい、生き物の命を大切に、っていうことも含めて、はい、で、この土は何なんだ、土だけなのかって言ったら、これ実は多分これね、卵が入ってるんで。あー、なるほど。うん、で、卵は返すかなとも思ったんだけど、まあいいや、一回全部返しましょう。そしてまた来年、夏が来た時に、まあ取りに行くという形にしようと思ってるので、はい、じゃあこれ今から、取った場所に返しに行きたいと思います。はい、では。はい、デニタスのダビデ君です。ありがとうございます。はい、強制的に連れてきました。はい、連行されました。はい、じゃあ、これをじゃあ今から返しに行きます。はい、はい、じゃあ行きましょう、ダビデさん。はい。このまま行く。うん、止めていいよ。はい、止めていい。今日は左側の林の中に行ってくるんだけど、今日はこれじゃあこっちに使わないです。はい、こっちの方がいい。いや、虫が。行こう。これでもいいよ。つけたら、それだけ大変ですね。いっぱいクワガタがいるね、クワガタ。虫が。はい、これ出しまーす。じゃあこの辺根元に。わーって出しますか。わーって出しましょうか。あ、まあまあまあ。うん。生きてるみんな。うん？あ、動いてます、動いてます。あの、近くで取って。あ、幼虫も？幼虫は？幼虫を最後に出します。はい。はい。大きい、ほら、こんな大きい。おーおー。クワガタだけど、大きい、コクワ。最後に帰れるね。はい、じゃあこちらをじゃあ木につけていこうかな、みんな。どれだ、なんかめちゃくちゃいません？めちゃくちゃいる、結構。まあ、やっぱこれも出しましょうか。はい、はい、次。こちらはカブトムシですね。ひっくり返ってません、それ。今ひっくり返った人がいる。じゃーん。え、ちょめちゃ。え、なんかカブトひっくり返ってますね。これでかいね、やっぱりこのコク。うん、でかいね。うん、成長しました。はいよ、カブトも貸しちゃっていいよ。はい。よいしょ。はい、で、ゴミはちゃんと持ち帰らなきゃいけないんで、こうやって木のやつはね、うん、持ってきます。そう、木の棒も来年また使うから、はい。来年使うんすか、これ。うん。カブトもして、木の棒を持ってきましょうかね。元気ないな、やっぱり。うん。もう終わりですからね。もうね、うん、もうそろそろね、そうだな、おしまいだもんな。あ、出てきた、出てきた、地面から。まあ、おおおお、びっくりした、びっくりした、びっくりした。大丈夫？あ、違う、耳元に虫が。そうか。今、あの光にすっげえたかってるから、虫。はい。あとはいるかな。この辺のちょっとゴミも持って帰ろう、ちゃんと。ビニールも。何がゴミで、何がゴミ。あ、これ、これ木か。ん？それ木っす。棒ある棒。棒は出しました。出した？棒は持ってる、そこで。あ、捕まり捕まり、すげえ、なんかめっちゃ面白い。このゆみちゃん、この絵が良くない、この絵ね。そうだね、この絵を、うん、でもやっぱさ、生き残ってるのはメスだけなんだね。オスはいた、オスいたっけ。オスいましたけど、ひっくり返ってて生きてるのか分かんなかった。あ、ここにも、あ、オスいた。よしよしよし、いた。立派立派立派、まあご立派。ここにメスが、あ、あげちゃって、あ、モテないの。いや、久しぶりで。悪の集団デリーターズがそんなカブトムシごときにビビってたら、いや、なんか久しぶりでなんかびっくりしちゃう。本当？あ、ここ、あ、そういう虫か。やばい。あ、落ちた、あった。落ちた。また20分ぐらい。普通泣く。死んでますね。死んでる。あらよ。はい。あ、これも。いた。
おのこだ、立派なのこ、ほら。あ、本当だ、怒ってるね。怒ってる、怒ってる。はい、みんな怒っちゃうね。じゃあちょっと明かり照らしてあげてください。はい。そして最後に、あ、まだいる。何匹ってんですかね。うん、結構いるよね。はい。じゃあこちら行きますよ。え、そうん？そこに返しちゃうんですか。うん。木の根元で。うわ、見て。もうこんな大きくなってる。そうだね。これちょっと大きいな。これが来年ちゃんと大きなカブトムシに。これ土に入れるかな。うん？入れる？入れる、入れる、根元だよ。いっぱい高がってる。かゆいか。はいはい。一匹だけ？あ、結構いる、ほら。いるじゃん。おお。え、これ幼虫？ん？卵？幼虫だよ。だから孵化した。今年から今年帰った幼虫がもうこんな大きくなってます。すごいね。すごいね。はい。ちゃんと顔がね。うん。というわけで、はい。これじゃあもう少し奥の方に入れてあげて、ちょっと食べられちゃうから。わかった。そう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 。はい、埋めます。よし。じゃあというわけで、はい、はい、森に返しましたので、うん。じゃあまた来年もお世話になると思いますので、はい。ね、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ジョダビュー君もありがとうございます。すげえです。ブックアイランドジュニア入間店は埼玉県入間市にあるカードショップです。ブックアイランドでは YouTuber を全面的に応援しております。店内での撮影はもちろん OK、 Wi-Fi も開放しております。充電も可能です。 YouTube に動画を出してみたい方、ぜひご来店お願いします。スタートをぜひ応援させてください。